お疲れ様スラットです。今日はですねこちらトリプルエリクサーで進化アイスピースクイタイやっていきます。さあこちら、ね、進化の最弱と呼ばれてる進化アイススプリットなんですけど、トリプルエリクサーで高回転でほぼ毎回の防衛でね、進化アイスピー登場することができれば、まあ、大活躍してくれるんじゃないかなと、いうわけでやっていこうかなと思います。でデッキは、まあ、ドリルですね。はい、ディガーでもいいんですけど、まあドリルの方がなんかいい気がしたなんかいい気がしただけなんで、まあちょっとドリル使っていきながら、ドリルの刺さりが悪ければディガーにしようかなと思います。はい、でマジで回転早いんで、もうテスラも先大きくするし、ドリルも回ってきたら飛ばすしみたいな。さあこんな感じでライトニング打たれるが、いやまあテスラも最強なんでね。で、あのボンバーにまあ手が届かないのが、ちょっとめんどいけど、みたいな。いやもう、テスラが強い。アイスピーゼでテスラが強い。で、今回の相手珍しく、プリンタワーだよ。いや、テスラゲーか。いや、強それ。それやばいね。ポイズン打っとこうかな。今すぎる。で、ちょっとアイスピーはね、まあ、そろそろ飛ばしちゃう。このね、ラバーを止めたり。で、ライトニングもある。まあ、この位置なら、巻き込まれないんじゃない?さあ、ポイズンで削る。いいよ。さあ、深海スピーは、あれ深海スピー俺出したっけ?まだ時が来てねえ。テスラ、高回転、これいいな。さあもうガンガンねガンガン回転だけなんで、このデッキの強みは深海スピを回る、テスラ置く、でドリル、えぐい、この無限ドリル、サイドサイド変えてくる、深海スピ溜まりました。なんかこれ一応進化ボンバーの警戒だけしとこう。鬼持ってね、ライトニングが来るが、飛来心なんかもできちゃって、ポイズン縛ってますが、許してください。いや、この深海スピちょっと熱くない?もう一回凍るよ。いや、凍っているんだよな。で、俺、右戻さなきゃいけないんでね。右飛ばして、いや、落とせそう。いいね。意外と悪くないんだよな。で、テスラ先置きして、ドリルは飛ばすだけ。テスラ寝てる。テスラが寝てる。こんにちは。ライトニング垂れそう。双子?テスラ置いて。そう、深海スピ攻めのターンもありますよと。いや、でも、一試合に、こんな深海スピ出せることねえから、ちょっとおもろいが、まあそんな大した防衛はしてなかったな。まあラバなんでね、なんかそれこそキョスケロイジャイとか、まあバルーンだとか、なんかそういうジャイとかね、そういうのの方がより輝ける気がするんですけど。え、待って、ブラストや、珍しい。2600しかねえやん、タワー HP。 おお、エレジャイかな。ちょっとめんどいね。で俺なんか攻めの手を緩めた瞬間きつい気がするんで、ガンガン攻めよう。テスラゲーして、まあ右か左かものすごい悩むんすよね。なんか正直どっちでもよそう。まあ、ボーラーいなくなってここをちょっと攻めたいな俺。いやマジブラスター久しぶりすぎてあれだな、慣れねえの。いや、ここの進化テスラがね、壊れなんですよねと。よしよし、さすがに止まる。やばい。うん、いや待って、この進化エスピ時間を稼ぐだけではある。いやでもちょっと優秀なんだよな。いや
や、このボーコンはね、危ないが、打たないのも危ないんでね。え、めっちゃいい対してるわ。え、待って、フリーズ来てる。気づかん気づかん気づかん。さあ、まあ一旦耐えまして、新海介のおかげもあり、こうなればあとは適当に攻めまして、新海介あります。まあ進化ですらでいいか。でこれフリーズ来るんでポイズン打って、いや進化ですらついにょん。ドリル、まあなんか気合で、俺フリーズポイズンみたいな。ガーディアンから一回いっか。ここの深海スピードどうなんだ。腐ってるか。まあまあまあ、いやでもね、初戦1コスなんで、なんかそんな期待しないというか、たまにちょっと俺なんか頑張ってるやん ISP ぐらいの感覚でいい。まあド派手なのはやっぱこの進化テスラではある。いやでもこういう止めるのだけでも強いからな。まあ負け筋はフリーズ、よいしょ。かわいい、かわいいだけか。さあ残りががアイスピの残りががすんごい。まあでも全然戦えはするよな進化アイスピくん。さあ一旦ね進化どんどん回すよ。いやファルチェとかめんどいよな。えファルチェバルキリーやん、しかもだいぶめんどいよな。まあドリルもあるし何でもあるなこれ。えなんかカッチカチやね。いやまあポイズンもあるし、まあ、ポイか、ポイ型ならまだ嬉しいな。よかった進化テスラって。卵にだけは飛ぶなよ。卵にだけは飛ばないで欲しかったけど、まあチャラか。いやこれサイド変えてもいいな正直。なんか相手の逆サイドの方がさ戦いやすい気がしたんだよな。そんなこともないかな。でこれ今の間にもう一回飛ばしちゃう。テスラゲーしてポイだったんでね。ゴブリンがやば。ゴブリンゲーいいよ。ケスルテスラ置く。足前テスラボットドリル飛ばす。あとは守るしかない。俺は守ることができれば勝ちではある。このでもアイスピンちょっと強ない。そんなことはないんだ。無理やりバルキリー外してゴブリンをねじ込む。なんか進化ボンバーとか欲しくなる気もするんですけど、まあなくてもいいか。でこれはまあポイズン打ちたいな。打っていいな。ふふふ削って。もしかしてテスラ三兄弟これやっちゃやりすぎ。これやばいか。ちょちょんと俺許される。進化ですら寝てるし。おはよう。いいね。いやこのアイスピがね便利なんだよ。あんまそっち向かないだし。怖え、マジで怖すぎるが、リトプリぶっ壊れかつ進化アイスピもあるし、進化テスラもあるよこれ。えこのアイスピよ。いや多分ですけど進化アイスピのおかげで守れてる時もちょっとありますね。進化テスラが目立ちすぎてはいるんですけど、
もうでかいでかい。だってドリルで普通にボーラーバリキリパルチとか引いてるからな。いや、なんか回転早すぎておもろいな。進化 SP 進化テスラってこんな早く回るもんなんやな。ジャイスキャラ的な。おお、まあ、何でもあるな。え、てかプリンタワーや、珍しい。多いな、意外といるな。どれ、あー、まあ、なんかめんどくさそうなデッキだな。いや、このボーボ一緒パルチジこれ、まあウッドで溶かしてテスロイとか、あ、ポイズン打ってもいいなこれ。なんかスキラもでも引きこもり削りかワンチャン守ってさ、そんなことあんのか。いや、スキラあると思うんだよな。一応リトルプリンスがあれば今日スキラ打たれてもみたいな、はい、思いではある。いやー意外と止まるね。さあポイズン打ってアイスピ削りいきます。このアイスピ300で削るぞ。キョスケにひっついてんのか。で俺これリトプリで守れるんで、てかロケットやん。そんなことある、スキラロケ。いや強ふやばいな。ナイスとシンクテスラ置いときゃ全てが止まるゲームになってる。よいしょ。まあトリプルエリクサーだからこそのだな、このテス、まあテスラはでも最近ずっと強いか。あれやば、今日好き固まってるよまだ。マジで何でも守れるやん、どういうこと。どういうことっていうぐらい、しかもドリルの回転が速いから相手ついてくるのきつそうだ。えぐ。これはテスラですか、リトルプリンスですか、ポイズンですか、進化アイスですか、何が原因。明らかなテスラか、マジ強え。いいね。いやなんかでも雑に避けるのいいな、進化アイスピ期待してない。なんかかわいそうですけど、まあ、そんな期待してないから、まあ、ちょっとは大事にするんですけど、まあ、最悪腐ってもいいなぐらい。トリプルエリクサーだからよりね。え、またプリンよ、ドリル飛ばしやす、雑に飛ばせばいいから。あ、ボーラー嫌だな。いやー、まあ、また同じような。やばい、入らない、やばい、それドリル、んスケラだったっけ。どっちだったっけ、スケラっぽかったな。いやーボーラー邪魔っちいな、ガンガン攻めるか。なんかものすげえカウンター来そうだけど大丈夫か俺これ。いや全然、トルネが怖い。そう、いやーこれタイブレイクやん、削りが。いやでもはみ出てる、はみ出てる、はみ出てる、はみ出てる。
これ攻めるんだよ俺は。いやテスラ強っ、気持ちいいぐらい強いな。でここでまた攻める、守れないんでね、攻めて相手にコスを使わして、まあ形を作らせない的なね。いいね、ボーリー咲きました。まあ、いけずる。いやこれ明らかにテスラかで進化テスラで正直守れそう。えぐい、え左にしとくか。やばない何でも守れるやん、大丈夫かな。よいしょ、記念アイスピでもなんか進化アイスピが活躍したシーン的な記憶はないんだよなどっかで活躍してたっけ進化テスラというかテスラがすごいかったのしかなんか印象に残ってねえんだよな。でもドリルいいな、基本的な相手対応しなきゃいけねえかな。さあダガーだ、まあ、ダガーだとまた変わるよな。まあラバっぽいなこの感じは。さあまあ飛ばしまして、テスラ起きてえけどな。ここの進化スピードがどうなの。うん、いやなんか悪くなそうではあったけどな、強それ。まあポエ打って問題、俺の攻めがむずいねこれ。ババもある削んなきゃいけないんでね俺。こいつやな、やばい、進化するか。いやでもドリルは入ってはいる、痛えな。頭悪いぐらい攻めよう。なんかまずいかな、いやあれポイズン打つんか俺。依頼しんねえもん、あるな、ここ相手全部使ったな。いやラバが下がっちゃった最悪や。いやこのアイスピでかい、
ライデンゲーム外してくれ。え、待って、当たってんのか。おい、危ない。え、ライトニングソー、タワー当たってたんか。ドゥンドゥン、2発ぐらいしか音聞こえなかったけど。危ねー。さあ、ラバー、ラバー、ラバーちょっとめんどいなラバーちょっとめんどかったな。ライっぽい、まあまあまあ、言うてこれでラバに勝てんなら何にでも勝てるか。あー、スケラっぽ流行りのポイズンやな、メスケラやん。こんなガンガンいくよ。行き過ぎやろって言われるぐらい。あー、え、ゴブリンおるやん。ゴブリンなんかいったっけ。もう左でもいい。なんか後ろからのその無限垂れ流し編みたいなの嫌だな。マジで無限垂れ流し色ワイヤル来てない。あー、そのテスラうまいな。なんか戦いづらいな。なんか何これ、陰キャ戦争みたいな。嘘だ。なんでこんな引きこもってんだお互い。本当に嘘みたいな引き込み合戦してない。大丈夫これ、こんな試合ある？あのタワー強えな。プリンセスタワー。いやー、いいね。相手の呪文なんなんやろ、ちょっときつそうなんだよ。リトプリが、リトプリってこんな残るっけっていうぐらい残ってんだけど、マジ一生生き生きどんどんじゃね。このテスラの圧よ。さあ、三連テスラ。手堅い俺は棒ポイしちゃう。え、二連テスラ。やりたいだけ。やべ。こういうことしてると負けんだよな。こっちに打っちゃう。いやー、熱っ。勝ったんやこれ。いいね、テスラが。テスラが強すぎないか、お互いに。え、気持ちいいね。超高回転深海スピード、テスラ気持ちいいな。え、マジで元オリオン、珍しくね。やなめでもあんの。
いやこれ同じようなデッキだね多分。ずっと同じだ。まあ必要ないが深海スピ。テスラこんにちは。やべ、ワンちゃんこれ近畿できん。いや運よければ近畿のこのなんかあったな。え強いそれ進化テスラね。いやーいいね。ほんで俺削れてないんだよね意外と。これリトプリが右。いや待ってこのさ相手のついていけないでしょみたいな、イケイケな攻めがちょっといい。強すぎいいそれ。プやっとこで橋前止めとこ。ゴブリン読みか。もうちょっと欲しかったな。一回この右下のケツリトプリマジ世界変わるわ。良すぎる。攻め打った大事だよな。え熱いこれ。なんか相手ヤナミも使ったよ。あーそれ強え。いやでもここでポイ打ってからのもう一回いっちゃうドッキリこれやばいぞ。このアイスピがアイスピ弱え。アイスピ何やってんだお前。いや進化ですら最強。やらない持ってんのか。自信入れてよかった。いやいいよ一生ドリル。ここでポエスまで打っちゃう勇気。相手防衛で使ったね。そしたらこのゴブリンどうすんのよね。記念に新回数やっとくか。弱っ。あいつあいつちゃごめんってあんた巨助の素手でそんなワンバンされちゃうんだ。なるほどねごめんね。巨助でワンバンなんだかわいそうだ。さあなんかスキラには結構勝ててるっすね。お、ザップペッカや。配置だけして。え、ラムやん。何が来るん？ランバ？それまたなんかあんま見ないようなね。テスラ暇してるやん。このペッカもアイスだけで止まるんじゃない？え、アイスピ強いね多分。いや、イチコスでやっぱ垂れ流せんのがいいよ。削るよ。進化テスラ置いとくか。置いてもう一回テスラ回せばいいか。え、なんかすごいことになりそう。大丈夫そう渋滞。いやでもここで守れりゃ勝ちだ。いやこのえ待ってやばい。いやアイスピが輝いてる。そうだ。いやまあめんどくせえファルチェ。ポイズン打っとくかあいつ。うんでアイスピはケツから流して削って進化テスラ。え、だから進化テスラさ俺さっきも使わんかった。
この回転の速さがやばい。でこの絶対良くない攻め絶対良くない攻めではあるがしちゃうんですよね。アイスピとかで回して進化テスラね。アイスピと進化テスラだけで回せばさ、回転速すぎてなんとかなるみたいな。これボープ張るか、一旦ビビっていこう。で進化アイスピしよう。これやばい、進化アイスピでラム止まる、えぐろい止まって、止まれや微妙に止まんねえの怖いからやめて。テスラ置いて、いやこれ突破されねえわ。マルチはポイズン2周ね。もうちょっと殴ったでいけ。あれでなんかさ、中型呪文的なのがねえんだよな。知らんけど。まあこの辺だよな、一応ハルチェ警戒とかもして。3列あ、進化ザップか。いや、絶対止まるやん、これ。さあ、輝くときや。40、この試合アイス結構頑張ってるわ。相手ラムだからかな。これやばいね。いやマジアイス頑張りすぎじゃない？進化アイス出せることじゃねえかな。やべ、変なのが出た。こういうのまずいよ。調子乗ったら本当に負けるレベルではある。ボーボイ欲しい、これ足前なんか来る、やめて。だがしかしうちには進化アイスピー、いやマジ強いマジ強い、めぐいな。絶対に守れるっていうこのマルチェリーポイズンもなんか普通だったらそんな打てねえし。リトプリ出てる間にチャンピオンサイクルで他回して、このポイズンまあ負け筋ではある。いやマジこの深海スピでかすぎん、価値高すぎ、やばすぎる。やばい、その進化 SP マジ有名すぎる、あいつやばいね普通に考えて働きすぎ。さあポイで削って、グッドゲーム。えアイスピちょっと待って、ここに来て神活躍です。好きになりそうよね。なんだろうね、今まで見えなかった分急に、ね、ロングヘアの子がショートにした瞬間みたいな。でも普通のモードになったら使わないんだろうなと思いながら、はい、アイスピ使いました。まさかの負けなかったっていう、結構強かったので皆さんもトリプルエリックスはね、進化アイスピーやってみてください。まあ普通のモードでもね、ぜひ使ってあげてください。ではお過ごしさまでね。